様です。ダディズです。内装がまだ途中なんですけど、僕が待ちに待ったものが届いたんで、それをやっていきたいと思います。こちらです。ドデカバッテリーですね。開けていきたいと思います。このジタっていうところが出してるバッテリーです。めちゃくちゃでかいですね。でかっ。こちらです。めちゃくちゃでかいリン酸鉄リチウムイオンバッテリーですね。容量なんですけど 12.8V の 400Ah です。これ一つで業務用冷蔵庫が半日ぐらいですかね稼働できます。家で使うような家電製品とかも、例えばクーラーとかドライヤーとか、このバッテリーでいけます。で、2つ購入した理由なんですけど、このキッチンカーに載せる業務用冷蔵庫ですね、それを1日稼働したいっていう考えがあって2つ買いました。1個 38kg で2つ合わせて 80kg 近くあります。なんでこれを選んだかというと、車とかによくある鉛バッテリー、あれと比べて軽くて容量がめちゃくちゃ大きい。で、鉛バッテリーは使える電気の量がですね、バッテリーの容量から約 50% の電力しか得られなくて、こちらは 90% 以上の電力を得ることができます。で、リチウムイオンバッテリーに比べてリン酸鉄の方が安全性が高いですね。どういうことかというと、リチウムイオンバッテリーはよく携帯とかモバイルバッテリーとかに使われてるんですけども、強い衝撃を与えると発煙発火の恐れがあって火災の原因とかになったりするんですけど、こちらのバッテリーは安定性が高くて発煙発火の可能性がとても少ないバッテリーです。もちろん故意で衝撃を与えてしまうのはバッテリー自体にはあまり良くはないので、取り扱いの注意は必要です。もちろんデメリットもあって、気温が低い時に充電するとこのバッテリーの寿命を縮めることになります。これを以前の動画で上げましたキッチンカー増設ですね、その時に作ったボックスの中に入れていきたいと思います。他に使う材料も紹介していきたいと思います。こちらです。ブースターケーブルですね。よく車のバッテリーとかが上がった時に使うケーブルです。マックス 200A まで使えるケーブルですね。太さなんですけど、これめちゃくちゃ太いです。僕の指ぐらいありますかね。中の導線なんですけど、こちらですね。で、これと圧着端子とこちら油圧式圧着機ですね。めちゃくちゃでかいです。で、めちゃくちゃ重たい。ケーブルも圧着端子もめちゃくちゃでかいので、油圧式を使ってやっていきたいと思います。インバーターですね。何かというと、こういうバッテリーとかですね、電力には交流と直流があって、バッテリーとかは直流になってます。その直流の電気を交流に変えるのがこのインバーターですね。直流の電流はまっすぐピーッと流れるだけなんですけど、交流っていうのはこうプラスマイナスプラスマイナスプラスマイナス波打って流れるんですよね。もう一個こちらですね。これは何かというと、バッテリーモニターですね。これ何だったっけな、ちょっと忘れちゃったんですけど、重要なパーツですね。これ全部使ってバッテリーシステム組んでいきたいと思います。はい、そちらですね、ちょっと長くなったんですけども、やっていきたいと思います。じゃあ今回もですね、図で説明していきたいと思います。今回作るのがですね、この図の下の部分、ここですね、作っていきたいと思います。まずここですね、外していって、プラスとマイナスが当たった場合ショートするのでめちゃくちゃ危ないです。皆さん絶対に気をつけてください。はい、そしたらですね、まずインバーターからつなげていきたいと思います。こうバッテリーがあって、プラスとマイナスをインバーターとつなげます。インバーターにつなげた後ですね、バッテリーモニターと大事なパーツをバッテリーとインバーターの間につなげていきたいと思います。使っていきたいと思います。で、圧着端子ですね、
小さかったらもちろん入らないんですけど、大きすぎてもあまり良くなくてうまく圧着できないので、いいところの大きさを選んでください。この油圧式圧着機なんですけど、4から70の大きさに対応したものを選びました。でこれ締めていただいて、こうギコギコギコやると閉まります。こう緩めると開きます。でここですね、ちょっとオンとオフがなぜか反対になってて、オフの方に回すと閉まって、オンの方に回すと緩むんですよね。閉めようと思ってずっとオンの方に回してたら、これが取れちゃって中のオイルが漏れちゃったんですよね。なのでもしこれを買うとき、皆さん気をつけてください。たまたま僕のやつが反対なのか、それともこれが正解なのかわかんないんですけど、多分間違ってると思うんですよね。圧着したところですね、こんな感じです。こうやって作業だったらめちゃくちゃ力いるんで、こういう油圧式おすすめです。はい、プラスですね、1本できました。これをもう1本マイナスですね、作っていきます。 OK できました。でこれをつなげていきたいと思います。プラスからつけてマイナスをつけていきます。びっくりした。バチッとなったらほんまにびっくりするわ。はい、つながりました。これでですね、インバーターに電気が流れていると思うのでオンにしたいと思います。でここがオンオフですね。でこれが 50Hz と 60Hz を切り替えるスイッチですね。関西と関東で流れてる電気が違うみたいなんですよ。家電製品によっても使えるもの使えないものがあるみたいで、ものによってここを変えていったらいいと思います。パワーのライトが光りましたね。バッテリーボルテージが 13.2、 AC ボルテージ、交流電流が 109V 流れてるってことですね。でシャントの中身ですね、開けるとこうなってます。バッテリーのマイナスをここにつなげて、でここのマイナスをインバーターのマイナスにつなげます。こういうのが付属してます。温度を測るための温度計みたいなものです。これと USB バッテリーからモニターに電気を送るためのものです。これとこれどっちでもいいみたいですね。でこれはここに取り付ける部分があるので、ここにつけて、でこれをバッテリーにつけておくと温度を測ることができます。この USB をですねつなげてモニターとつなげます。こんな感じですね。でもう一個のこれなんですけど、ここに 12V の差し込み口があるので、ここにつけていただいてバッテリーにつなげる。でも今回はですねこの USB を使いたいと思います。で先ほど言ったですね、このバッテリーのプラスをシャントにつけるって言ってたんですけど、これの BIN ここにつなげたいと思います。つきませんね。なんか間違ってたか。あ、いいだ。
いけたー。はい、そしたらですね、モニター無事つけました。合わせた。このシャントの中に 2W、3W とあって、で最初 3W になってるんですけど、これを 2W に変えるとつきました。はい、そしたら説明していきますね。電気の流れなんですけど、まずバッテリーのプラスからですね、電気が流れてインバーターのプラスに入って、でインバーターのマイナスから電気が出て、シャントとモジュールに電気が流れます。でシャントを通ってバッテリーに電気が返っていく感じですね。でこのシャントとモジュールでこのバッテリーの電圧だったりっていうのを測ってくれてます。でこのモニターの電力はですね、配線から流れて、で BIN って書いてたところに電気が入り、 USB からモニターに電気が流れていく感じですね。先ほど言ってた 2W、3W っていうのがここにありますね。これが3になると消えてしまいます。なので 2W に合わせてください。はい、そしたらですね、バッテリーの方を組み終わったので、このボックスの中にバッテリー入れていきたいと思います。ピッツァトラックしてるよ。せやねん。多分公園の方まで行ってんじゃん。え？あ、そうなの。ヘロー。じゃあみんなにヘローしてる？ほら。Hi guys. 見えてないよ。Hi guys. Hi guys って言った。Hi guys 言った。かわいいな。はい、そしたらですね、すのこを入れていく前に、この中でバッテリーが動かないように固定していくものを入れていきたいと思います。こちらホームセンターで売ってる荷物を締めるベルトですね。あともう1点ですね、こちら使っていきたいと思います。はい、でこのベルトなんですけど、下から入れて引っ張る分には動くんですけど、緩む方には動きません。なんかこんな感じです。ここにバッテリーがあって、そこから電気が通って、でインバーターから端子台に、で端子台から各コンセントに電気がいってます。でバッテリーモニターなんですけど、この上に設置しました。配線を延長してます。でこの時使った配線ですね、ホームセンターとかで売ってるこういう4色の配線を使ってます。でバッテリーモニターの本体なんですけど、この右後ろに設置しました。はい、先ほどですね、バッテリーモニターのつなげ方なんですけど、ちょっと誤りがあったので訂正します。最初やってたつなぎ方が左側です。でこのつなぎ方が
間違ってます。このプラスの配線が出てる側ですね、こっちをバッテリー側、こっちをインバーター側につなぐのが正解です。モニターを見ていただいたら分かるんですけど、こちら上のモニターが赤文字で CHG って書いていて、真ん中の数値がマイナス 2.8 アンペアってなってるんですけど、どういう状態かというと、今充電されてますよっていう表示になってます。はい、配線ですね、つなぎ直しました。するとさっきまで赤文字で書いてたところが緑の文字で DIS ってなってます。で、真ん中の数値も 3.2 アンペアになってますね。これで大丈夫です。以前の動画で取り付けた収納ボックスなんですけど、あれからいろいろ考えて両サイドに L 字型の補強を追加しました。お疲れ様です。ダディーズです。今回の動画も最後まで見ていただきありがとうございます。今回の動画はですね、このリン酸鉄リチウムイオンバッテリーを使ってサブバッテリーシステムを組んでみたでした。基本的にこのキッチンカー全体の電力を賄おうかなと考えてます。で、先日つけた外部電源なんですけど、それは非常用としてつけてあります。今後の動画でアップさせていただこうかなと思ってるんですけど、リレーシステムを組もうと思ってます。どういうシステムかというと、例えば1番のバッテリーを使ってて、これがなくなったら2番のバッテリーがついて、その時に1番のバッテリーを充電します。で、2番のバッテリーがなくなったら1番のバッテリーがついて、その時に2番のバッテリーを充電するっていうシステムを考えてます。また動画をアップするので、よかったら覗きに来てください。お願いします。今回の動画はここまでです。次回の動画はソーラーパネルの設置をします。この動画もいいと思った方はグッドボタンとチャンネル登録お願いします。そしてコメントもお願いします。また次の動画でお会いしましょう。では。